今日の目標。腰しっかり下げてコース、男子に合わせて滑る。今日の目標。膝を使って滑る。今日の目標。昨日やったことを意識するのと、コーナーでまだ腰が高いから、そこを意識する。はい、今日の目標。よし。今日の目標。片足になるの。よし、頑張ってください。オッケー。じゃあ。できるだけちっちゃくだぞ。ちっちゃくちっちゃくちっちゃくくるっと回って、そうだ。you